元はい、皆さんこんにちは。萩原農場のメロンのブリーダーの佐々木です。今回はですね、また細かい、説明になるんですけども、ベルダの夏系の、真夏の時期のですね、冠水管理という話をしていこうかなと思います。で、真夏の冠水の管理ということで、ポイント2点ありまして、で夏系なんで、8月9月収穫ぐらいになると思うんですけども実際暑くなってくる7月8月ぐらいのタイミングでこんな感じで縦ネットが出てくると思うんですけど、今これ実際交配から14日後です。でもうだいぶ縦ネット出てきてるんですけども今夏ベルダの夏系はですね、ネット非常に安定していて、安定してはいるんですけども多少ネットが弱く出ることもあるんですね。で、夏系はネットを強く出したいんで基本的には、以前、栽培管理の動画で、お話ししたと思うんですけども縦ネットが終わって、横ネットが入る時ぐらいに、水をやってくださいと、その時に水をやるとネット盛りが良くなりますよという話をしたんですけど、今回それは忘れてもらって、でこの夏系の管理はですね、縦ネットが出るタイミングで、ネット発生初期に見ていただいて、こんな感じでも細かいネット、ビリネットっていうんですけど、こんな細かいネットが出るんですね。こうなるともう大きく割れることもほぼないんで、もうこの縦ネット発生中のタイミングでもう水をやってしまいます。でこのハウス実際もう2日前にもう水をやっていて、でこっちの果実見てもらったらいいと思うんですけど、こっち交配から12日のやつで、まだネット発生する前ぐらいなんですけど、今のところ大きく割れる気配はないです。ですのでもし仮にその、曇りが曇天が続いてて、で次の日晴れるよとかいう場合ですと、稀に昼ネットが入ったりするんで、その時はちょっと水は考えてほしいんですけど、基本的にはもう縦ネット入るタイミングでもうベルダの夏系は水をやっていただいていいと思います。で2点目のポイントなんですけど、2点目のポイントなんですけど、次のポイントは、30日後の、成熟期の話になるんで、ちょっと30日後に飛びたいと思うんですけど、30日後に飛ぶの私ちょっとエネルギーいるんで、ちょっと原さん下がってもらってもいいですか。いやこれぐらいでもっとですか。もっと大丈夫ですかね、これぐらいで。全然足らないです。足らないですか。もっとこれぐらいで大丈夫ですか。いやもっとね、もっと飛ばないといけないんで、まだまだです。これで大丈夫なんじゃないですか。 OK です。では30日後に行きたいと思います。うわー
というわけで実際30日後に来ました。ちょっとねエネルギー足りなかったんでちょっと時間かかりましたけど、なんとか30日後まで持ってこれました。でここから2つ目のポイントなんですけど成熟期、特にあれですね、収穫直前までの、水管理の話なんですけどもウェルダ夏系は、他の品種と比べると、水を最後収穫前に水を切るとは思うんですけど、水を切るタイミングを、少し遅らせてほしいです。うちの圃場で言いますと、だいたい2週間前ぐらいに、真夏以外2週間前ぐらいに、水を切るんですけど、このウェルダ夏系に関しては、だいたい1週間前ぐらいまでは、水をやっています。だいたいそんぐらいのイメージでですね、水を切るのを遅らせるというところで、なぜそうするかというとですね、ウェルダ夏系基本的に、劣化は少ない品種ですので、割と最後まで水をやっても、大丈夫ですっていうのとあとはですね、特に真夏暑い時期なんで、最後まで水持たないと、木がしおれてしまいます。で木がしおれるとそのしおれによって、糖度のりが悪くなりますし、あとはですねウェルダ夏系は、果実内の水分が不足してくると、ちょっと果肉が赤くなるという現象が起きるんですけど、最後まで水を持たせておくことで、その赤くなる現象を抑えることができます。で実際こっちの木は、最後までもう明日収穫なんですけど、最後まで木は持っています。ですけどもこっちの木はね、こんな感じでしおれてしまっているので、最後こうならないようにですね、しっかりと木を待たせた状態で収穫を迎えれるようにしてください。ということで、以上の2点、ネット機、縦ネットの時に冠水する、あとは水切りを遅らせるというところで、ウェルダ夏系の栽培のポイントとなっていますので、この動画をね見て、ウェルダ夏系をぜひ作っていただきたいなと思いますので、どうぞよろしくお願いします。ありがとうございます。